今日も京都テアモングアスやっていくぞ。一回のキルで船ごと落としそうなスキンでの参加です。そして本日の役職は第三陣営。今回初登場のマイナーと、マイナーは地雷を設置することができる第三陣営だな。勝利条件はジャッカルと同じだ。ちなみに本日の役職構成はこんな感じになってます。あら、私たち以外にもマイナーがいるのね。もう一人のマイナーとは同陣営扱いなので協力していきたいところ。とりあえず初手はレイラーさんと白取り合います。前回それ言ってテインポスターだったじゃないですか。いやレイラーさんもマイナーだったじゃん。爆弾設置しただけで他には何もしてないから、そんな言い訳が許されるわけないでしょ。もしかして今回の役職すでに忘れてる？マイナーとして生を受けたがまだ何もしていないからクルーメイト。生まれに危険はない。その理屈が通用するのは次のターンまでですよ。本日のネタバレ。さてではマイナーの能力でどんどん爆破していくとしますか。仕掛けたらあとは待つだけ。お手軽すぎる役職だぜ。まあでも今回マイナー以外の人材役職もかなり強力だから、他の人の動きにも注意していかなきゃならないわね。能力発動までのクールの時間で高評価でも押しといてくれ。片手間こじき。地雷を仕掛けるとなると経路がかなり重要になるので、あまり他の人に経路を補足されたくないですね。当然だが行った場所にしか地雷は設置できないからな。行ったそばから経路を補足されてるけど、逃げたらおかしいしこればかりは仕方ないです。もうバレても最悪言い訳できるし無理やり地雷設置しちまうか。ま、能力でのキルであれば現行犯になることはないですからね。ここら辺ならどこに仕掛けてもワンチャンありそう。ウパさんいますがお構いなしに地雷設置。なるほど設置した後はこうやって若干光るんだな。設置から3秒後から起動できるわ。誰か踏まないですかね。設置完了から発動まで早すぎだろ。しかも死亡後にコミャサボが吐き出されてたからおそらくフーバーね。ここで唯一の村役職を消せたのは嬉しいですが、吐き出されたコミャサボのせいで確定で死体発見されちゃいますねこれ。確定死亡コンボでくさ。雑に能力を発動するとこうなるぞっていう異例。いや通常なら引っかかってからボタンで死体消せると思ってましたし、コミャサボ来てなおかつコミャサボ運んでたフーバーが地雷踏むなんて想定さすがにできませんよ。改めて聞くと奇跡的な状況だな。まあまあまあ、現行犯でいいんかな。ウパさんが死体を見つけてるとなるとなおさら厳しい。八幡宮でしょ。え、状況整理するとメメさんがはしご上に上がった。あとレイマリさんがコミャサボ運んできていて、死体の上に立つ八幡宮がいました。どういう状況だよ。私たち視点ですら意味わかんない状況でくさ。直近で八幡宮がエンジンから上に上がっていくのは見てたけど、いやまあ明らかにおかしな状況ではある。死体見えてないけど八幡さんの横行ったらレポート光ったから。あれ？というか今回に死体だと思ってましたけど、地味にみぞれさんもイーターに食べられてません。あ、ほんとだ。食べられてたのみぞれさんか。まあ話すのは死体が見つかってるレイマリさんについてでいいとは思いますけど、通常キルなら八幡宮で地雷ならメメさんって感じかな。私視点その逆でウパさんが地雷設置してた可能性もありますね。レポートされてるが一応最低3択にはできそうな状況だな。時間差系のキルはセルフレポートも終われやすいし状況は割とトントンかも。ていうかこれ八幡さん目線どうなってんの。いや自分視点死体見えてないからわかんないんだけど、コミャサボ直してただけだし死体見えてなくてもレポートは光ってるはずなんだよな。ま、でも八幡さん目線自分はさすがに白になるんじゃない。いや私含め地雷でのキルがある以上ウパさんにも白は出ないのでは。まあ話聞いてる感じウパさんの地雷以外の直接キルはなさそうですが。ふむ、状況は思ったより悪くはなさそうだな。コミャサボ運ばれてきた瞬間終わったと思ったけどね。これ多分客観視八幡さんの方が怪しいですし、最悪詰められても3択にしかならないので多分大丈夫ですね。ただかなりマイナーキルの容疑者にはなっちまったからそこは気をつけないとな。ま、初手で3人死んでるしタスク負けの心配はしなくてよさそう。次のキルが起きるまではちょっと様子見しますかね。ということで適当にお散歩して時間潰します。できればまたキル起きてさっきの話うやむやにしてほしいところ。うやむやになればあのキルに関しての罪は帳消しになりますからね。犯罪者の思考。レイマリさんもきっと地獄で私たちを応援してくれてるよ。亡霊勝手に地獄送り。どうもおつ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 。お疲れ様です。地雷を仕掛けたい気持ちでいっぱいですが必死でこらえてます。カーソルが地雷付近をフラフラしてる。ここで追加の死体発見。地雷奥の耐えられそうになかったので正直ありがたいです。これ地雷なんだけどミーティングで今弾け飛びました。となるとシャワーにいた人たちは関与できなさそうですね。いやこれ地雷設置ターン持ち越すんでしたっけ。持ち越すのならさっきのターンメメさんミーティングにいたんで怪しいんですけど。いやそれは前の試合で検証して持ち越さないって結論が出たはずでは。ただ今回30秒経ってる。私が除染室でタスクやってタオルまでしまえてるので間違いなく立ってますね。というか私が前回ミーティング設置してたとして使用に関して嘘ついてまで白取りに行かないですよ。ま、実際私たちの爆弾じゃないし30秒もしっかり経過してるからな。まあじゃあ自分目線八幡さんがマイナーですね。ウパさん目線八幡さん1ターン前のキル地雷でやってる可能性ってあるんですか。死体の横にいたので直接キルが分かりやすかったけどまあ地雷キルも普通にあります。あ、まあなら八幡さんマイナーの説も一応はあるわけですね。初手が直接キルしかないという話なら今回の状況と矛盾するように感じたので。マイナーは普通にキルすることはできないからな。で、人数的にロラはできないので決め打ちしてほしいんですけど。いやそもそもこの盤面マイナー釣らない選択肢もある。これ私たち目線どっちかがお仲間なので釣らない方がありがたいですね。というか今回のキルがあれならラテさんマイナーで自爆した説もあるのでは。まあじゃあマイナー釣らない方がいいかも。マイナー釣って2キルでパワープレイあり得る盤面だから。む、それはそうだけどウパさんここ釣り回避の選択肢選ぶのはちょっと意外ね。ウパさんがお仲間説も普通にありえるなこれ。ま、そうなると前回の他のキルの話したいところですが時間ないですしスキップ入れておきますね。なんか知らないけどいい感じに転がってるわね。ウパさんか八幡さんのどちらかがマイ
ナーっぽいので、とりあえず仲間の生存は確約されてるな。一応さっき言った通りラテさんの自爆の線もありますが、信じようラテさんを。お、チャコさん経路同じですね。仲良し。私タスクもう終わるけどチャコさんはタスクどうですか？私まだ電気室のレバーもあるので時間かかりそうです。じゃあまだ結構時間かかりそうですね。ちゃんとタスクやらないとダメですよ。タスクない奴がこれ言ってるのやば。まさかタスクやってない奴がこんなこと言えないだろうという心理をつく。こういう小さな発言の積み重ねが大事なんですよ。なお村民には全く信頼されていない模様。信頼されてないならキルするしかないよな。信頼しない方が悪いですからね。電気室に誰も来ないようなら地雷設置も全然ありでしょう。信頼の押し売り。おっとここで停電。チャコさん村っぽいからさすがに二人で動いてれば大丈夫そうだが。逆にそろそろ地雷設置もありな時間帯。次サイド通りそうな場所に来た時地雷設置しましょうか。ほらチャコさん地獄で4人が待ってるぜ。全員悪人。さてどこら辺に置くとしましょうかね。おっとウパさん。ウパさんはお仲間の可能性があるからできればキルしたくないわね。というかウパさんが先にいたとなると地雷が怖いな。奥は大丈夫そうですね。チャコさんを先に歩かせて地雷の有無を確認するけど。お、八幡さん。あれれれ。顔だけ見て引き返してくのめっちゃ怪しくてくさ。八幡さんがマイナーの可能性もありうるわねこれは。一度バイタルを確認しに行きましょうか。誰か死んでるかもしれません。さて誰か死んでるでしょうかと。あれ、ウパさんはさっき見たばっかだぞ。これ絶対石川で八幡さんがキルしてるでしょ。こうなるのならもう地雷置いちゃっていいですね。奥に設置したので多分チャコさんそのまま向かってくれるはず。でボタンのタイミング悪。まあ仕方なし。問題は何キル起きてるかだけど。ふむ、1キルだけですか。インポスターそろそろ削らないと後半厳しめですが。あれ、メテオさんってもともと死んでたっけ。いやこれは多分食べられてるわね。ウパさんは停電中に電気室で会いました。あれというかこれメテオさん食われてない。あ、本当だ。とりあえず私とチャコさんは一緒にいたのでキルできないですね。そうですね、基本ずっと死にあります。僕とガンマスさんも無理じゃない。あれメテオさん一緒の方向向かってなかったっけ。いやというよりこれやったの八幡さんじゃないの。八幡さん多分ウパさんキルしてますね。石油から電気に入ろうとして私たちを見て戻って言ってましたし。いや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 違いますよ。この反応絶対八幡さんじゃん。ただ八幡さんはマイナーだと思うからな。ウパさんマイナーで八幡さんがインポスター説もあるのでは。爆弾で3キルくらいしてるわ。マイナーだそうです。じゃあ誰か釣らないと。これ誰釣ろうか。カットされた会議でチャコ全レイラーしろいって言われてたし、ひなガンの宅でいいのでは。え、どっち入れた。ひな兄さん入れました。うわこれインポスター連れてるのか全然わかんないぞ。わかんないけど二人生きてたら結構厳しい盤面ね。イーターも死体2個食べてるので結構限界状況ではあります。できればそろそろクルーより人外目を処理したいとこだが、ただマイナーはそれを狙ってやるのは難しいわよ。とここでリアクターとなれば直すところに地雷を設置したくなるのが人情。私たちが先に直しに待ってたら来てくれないし、ここは金庫室でクルーが溜まるまで時間潰そう。とりあえず先にリアクターだけ直しちゃった方がいいんじゃない。うん、リアクターを直すのはクルーの仕事ですから。私たち高貴な役職が下々の仕事はしたくないですね。クルーメイト差別思考。さてそろそろクルー溜まるし地雷を気に。お、レイラーさんしっかり向かってますね。それじゃプレゼントです。直さないくせに地雷は置いていくけど。これ八幡さん地雷踏まないか。あ、レイラーさん地雷で死んだみたいだな。八幡さん刺してると思いますが私もマイナーです。オッケー、昇降機左に地雷置いた。私も置いてすでにレイラーさん死んでます。ふふふふ。さてじゃあ大戦闘行きましょうか。これでとりあえず1人減って現在5人。昇降機左で誰か爆発すれば残り4人になってほぼ勝ちだな。ちょろいですね。いや結局他の人たちは私たちの勝利を彩るスパイスでしかないわけなんですよ。予想可能回避不可避。ちょなんでまだインポスター二人残ってるんですか。ちなみにはどうやらイーターだったようだな。そんなせっかくマイナーで勝利したと思ったのに。残念ながら勝利は他の機体の手に渡ったな。というか最終盤面このスキンの生存率高すぎでしょ。圧倒的強者のスキンですからね。さてそれでは次のマッチいきます。さてそれでは2試合目はクルー。クルーといってももちろんただのクルーではありません。上級クルーメイトのムーバーです。オブジェクトを運べるクルー役職ね。基本的にクルー陣営の害悪にしかならないことで有名だ。宝石運んでタスクできなくさせたりとかですね。マジの害悪でくさ。みんなムーバー引いた直後己の欲望を解放し始めるからな。ちなみに1試合目から1人減らしてその分マイナーが1人になってます。ならさっきよりは少し光明が見えそうね。さてせっかくのムーバー、何を運んで遊びましょうかね。とりあえずサボ関連を運ぶのがど安定な気がするが、まあ運ぶ場所次第では結構助かったりするしね。じゃあ機械ですし、コミャサボでも運びますか。しかしムーバーとバレると狙われてしまうので注意しないと。前ムーバー引いた時は弁当すべてトイレにかき集めようとして初手でキルされましたからね。因果応報でしかない。夢を叶えようと必死に動いた結果があれ。インポスターはこの世に存在しちゃならねえ存在だぜ。駆逐してやる。エレンってこうやって生まれるんだ。さてじゃあコミャサボをメイン中央にでも運びましょうって、あれ持ったままだと扉開けられないんですけど。事前に使用説明受けてたろ。え、これで終わり。こんな自室からトイレ行くくらいの距離を動かして終わり。誰か開けてください。そんな都合よくコミャの扉を開ける人などいるはずもなく、結局コミャサボ置いて自分で扉開けててくさ。あれなんかコミャサボが動いてる。殺せ。これは恥ずかしい。バレちゃいけないって言ってたのに速攻二人にバレててくさ。まあでも犠牲者はいないようですし、ラテさんとゼンさんもきっと来るでしょう。積んだ目をしてました。でしっかりメテオさん死んでるぞ。イーターに食べられてるわね。めっちゃ中途半端に移動しててくさ。というかメテオさん食べられてますよ。またメテオか。これは結構白取り合いそう
だぞ。ウパさんバイタル見てた感じですか？いや自分はベタクルの表示が一人少なかったから死んでるんだと気づきました。メタすぎて草。それハードウェアチートでしょ。とりあえずラテメメントもリエモン全コパスは無理です。自分視点からはヒナにレイラーが無理かな。自分視点からもレイラーさんに白は出るけどウパさんはわかんないや。じゃあ候補はレイマリミゾレガンマスチャコウパパロンの5人か。自分キッチンで石側の扉が開いてないの確認してます。そのメテオさんの死人ってないんですよね。ならワキイチ聖者が結構有効そうですけど。貨物ラウンジアーカイブで移動してるけど見てないですね。エンジンは自分メメさんレイラーさんいたから違うね。メイン脇だけどメテオさんはいなかったと思う。宿舎脇で誰とも会ってません。アーカイブ脇で電気室行ってるとかありえます？いや電気室は複数人いたけどメテオさんは見てないです。残りの人たちはキッチンって感じですかね。ならワキイチ聖者的にガンマスチャコのどっちかっぽいですけど、レイマリとかもありそうだけど。いやみんなの脇聞いた感じその死人でないのがおかしいですし、死人隠ししてるとしてありえるのがガンマスチャコの二人ですね。までもイーターでしょうし、ロラマではしなくていいと思います。ちなみに次のターンレバーを運ぼうとしてボタン押されました。前回よりひどくて草。完全にただの誤差。さっきから能力の使い道が不毛すぎてただタスクやってない人になってるぞ。言わないでください。正論は時に人を傷つける。サボってたおかげでカットした時めっちゃいいボタン入ったのにタスク大量に残ってて草。そろそろタスクしないと全般確定になっちゃうのでタスクやります。みんなこのほぼ動いてないレバータスクを見て何を思うんだろうな。何がしたかったんだろうって立ち止まって考えそう。あれ全3電気奥のタスクやるの2回目では。いやさっきボタンでやれなかったんだって。さてじゃあ今度こそレバータスクを運びます。いけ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 。今度こそ前回の雪辱を晴らせそうだな。同じ鉄は踏みません。レバータスクを運べばみんなタスク進捗遅くなるはず。大悪村役職降臨って、あれ橋を登れません。バカなの？あれメメさんどうしたんですか？登れません。終わりました。何してんの？ラキトンの何してんの？やめて。同じ鉄を見事に踏みしめたわね。扉開けれないんだから梯子登れないことも察するべきだったな。まあ気を取り直して次のオブジェクトを運びましょう。覚えゲーの使い運んでどっかやっちゃいましょう。お、いいですねって。あれ？能力使用回数3回まででした。無能ムーバー現る。え、マジ？これで終わり？これで終わりです。見ないで。あまりにも無能すぎてタスクサボってただけの人になっちゃった。おいおいおい、何してんだよ。すみませんでした。笑えよ。哀れすぎる。ここまで無能だと人材にも狙われなさそう。気を取り直して頑張っていきましょう。メメさん扉開けるよ。気使われてて草。自分で開けますよ。もう能力使えないですからね。いやいや最近誕生日だったでしょ。あ、そっちプレゼントお願いしますね。ズーズーしいプレゼント要求。さてボタンが入ったが結構時間経ってるし誰か死んでそうだな。みぞれさんが死亡と。誰も死んでない。死んでるやん。誰も死んでない。普通に死んでて草。みぞれさんは中盤くらいに貨物側に向かってたの見ました。ちょうど今私と善さんが貨物側向かう途中で終わってますね。自分とひな兄さんもそっち側向かおうとしてました。二人が昇降機右手停電直してるのは見てるよ。いやレイラーさんもいました。レイマリレイラーとは相互しろ取れます。ラテさんって貨物側向かってなかったっけ？いや自分はラウンジで配線やって戻ってるんですよね。それはレイラーさんとかに見られてると思いますけど。ま、結論ラテさんに誰かが城を撃てるかどうかってとこじゃないですか。城はもらえなさそうだな。じゃあそこは保留で他一の話をしましょう。浮いてるけどずっと左側いて最後エンジン上に上がってる。ウパさんがエンジンにいるのは見てますよ。カメラでレイマリさんとレイラーさんの追いかけっこも見えました。あ、イエモンさんがメインから左に行くのは見てます。チャコガンマスはボタンの20秒くらい前に宿舎前で死になります。じゃあチャコさんもガンマスさんも無理そう。あれ、じゃあ残ってるのラテさんくらいじゃないですか。自分視点おかしいのでどこかにラインがあるはずですね。じゃあラテさん目線のライン位置を出してほしいですね。言ってませんでしたが私ムーバーなのでメメ全も全視点白です。時間ないのでボタンデジもうちょっと話したいです。ふむ、今回の話は結構詰まりそうだな。というか現段階単体で浮いてるのラテさんだけっぽいしね。見落としがある可能性があるのでもう一度話してからって形でしょうか。ただあまり釣らない姿勢を見せていると人材たちが調子に乗るので次会議では一人とりあえず釣りたいですね。おっとここでリアクターか。ほら直しに行きますよ。はいはい。え、これ貨物にタスクあるんだけど。じゃあ全さんタスクやってきていいですよ。さすがにここまでの行動的に全さんはグルーでしょうしね。俺も右側にタスクあるから行ってきます。あ、もうじゃあ私も行きます。ここで私たち消されると進行役消えて釣れなさそうだしな。ここはリアクターより保身優先した方が良さそうね。ただここら周辺にタスク1個もないんですよね。ま、逆に考えれば左側にタスク固まってるし割と終わりも見えてきてるぞ。お、皆さんお揃いで。レイマリさんが来た瞬間ボタン。さてじゃあ前回の続きを話していかないとですって。あれ、ひな兄さん死んじゃってるんですね。とりあえずメメ全英の3人は白。昇降機右を直してます。メイン脇で左にいました。ま、さっきのキルについて話した方が良さそうですね。ひな兄さんが死んでるのでひなレイマリレイラーのラインは考慮しなくてよくなりましたし、いや地雷でのキルがあるからそこのライン否定はできなくない。まあそこ3人インポスター陣営でひな兄地雷で死亡はありえなくはないですが、ラテさん目線ウパイエも一応ありえるんじゃないですか。いやそこのラインは自分視点多分ないんだよな。ひなレイマリレイラーの2人ラインだと思う。じゃあ決めました。このターンはラテさん釣ります。ラテさん目線3人ライン追っててそのうちの1人ひな兄さんは死んでるのでこれで両視点ケアできます。まあ大穴でウパパロンだけど、ま、どこを本線で見てるかは宣言しといてほしいですね。ま、ウパさんは大穴なので2人ラインが自分視点本線かな。宿舎は切った。1ボタンカットしましたが私たちももうあとダウンロードと金庫で終わりですね。後半で怒涛の追い上げを見せた。後半でミーティング付近に湧く人は白いという説あると思います。まあみんなミーティングに最後のタスク残しがちだからね。死にたくないので全さんのタスクを見守ります。やはりこのゲームは信頼できる白位置を見つけるのが大事だな。メメさんついてきてくれ。ボタン押しに行きましょう。あ、そっち行く？俺あとアップロードだけ残ってるんだけど。それだ
けなら次ボタン入った時でいいですよ。ボタンでワークしてやりに行った方が早いです。お、死体発見早いな。ここに来てキルペ上がってきてるわね。犠牲者はウパさん、発見者はチャコさんと。展望のベントの近くで死んでます。ダウンロードタスク中ウパさんと話してたんですけど、アップロード終わって戻ったらウパさん死んでました。ま、とりあえずメメゼンは無理。レイレイコンビも宿舎あたりにいましたよね。ダウンロード前にいて15秒くらい見てないけど、展望なら無理そう。というかウパさん自爆したんじゃないかな、これ。あ、ありそう。いやいやいや、ないないない、さすがにないでしょ。自爆はないと思うけど、タスク進行どうですか。タスクあと4ですけど多分いけると思います。じゃあ全さん、次アップロードやらずにボタンお願いします。オッケー。ちなみにもうネタバレするが、ウパさんはマイナーで自爆してたぞ。儚すぎる。後で聞いたらチャコさんが地雷踏んでも死ななかったから、近く寄ってみたら爆発したらしいですね。コントみたいな展開。この後ガンマスさんが地獄に送られたが、イエモンさんの現行犯だったため釣られていきました。ま、そんなこんなで無事勝利と。イーターガンマスさんが低栄インポスター、ウパさんマイナーと。ま、おおよそ想定した通りだったわね。能力はあまり使えませんでしたが、進行はうまくいったので良かったです。ということで本日はこれで終わり。高評価とコメント、チャンネル登録と Twitter のフォローよろしくね。それじゃまた次回の動画で、さらばだ。